どうもすみません、長らくお待たせしました。先ほど一応与党との修正協議が2時間半ぐらいかかりましたけど終わりました。それで私から総括的にまず申し上げますと、5項目のうちかなり、絞られてきたなという感じがあります。一言と言いますと、やはり特定秘密の指定の範囲が今の与党案ではこれ際限が広がるんじゃないかという懸念が非常に強いということで、1項目から5項目関連するところもありますので、そういったことで非常に議論がかなり活発に議論し、また意見交換する。もう一つは今言った指定の範囲をどこまでするのかということと同時に、もう一つは情報の管理の問題もありますし、そういったことになりますと、そこが国民から見れば秘密指定に対して監査をする第三者機関という、それをやっぱり私どもは、独立した形で、設けるべきではないというこの2点ですね。要するに指定の範囲、それから指定されたものに対するいわゆる監査機関というのが必要である。この2点を中心に今日はかなり活発な議論を行ったということであります。詳細いきますと、1項目から5項目については、桜内委員の方から説明をします。はい、また山田委員からも補足をしてもらいたいと思います。はい、じゃあ、私の方から5項目について、それぞれ説明をいたします。まず1項目目ですけれども、我が党の、修正案であれば、国家安全保障というものを、その文言をしっかりと定義をする。で、その我が党の修正案の中では、国の防衛その他我が国の存立に関わる外部からの脅威、ここに等を入れようという話もあったので、脅威等から我が国及び、国民の安全を保障することを言うという形で、まず、国家安全保障という概念でもって、機密の範囲を、限定していこうという提案をしております。で、与党側との差異が残っておりますのは、与党側からの提案では、外部からの侵略その他の脅威に対して、そこから先は一緒です。国家及び国民の安全を保障することを言うというのでどうかという、提案が来ておるんですけれども、我が党はあくまでも、国の存立に関わる外部からの脅威等ということに限定すべきではないか。で、この党の中に、例えば、完全な外部ではないとしても、例えば CIA がキューバの国内においてですね、工作組織を作っていったりとか、そういった場合、キューバから見れば、国内的にですね、国の存立に関わる、脅威があるわけですので、そういったものについては、国内の治安というものも、全然含まないわけではない。しかし、しっかりと国の存立に関わる、という文言ですとか、基本はやはり外部からの脅威であるということを強調するような文言が必要ではないかということを、申し上げました。で、ここについては、文言調整、も可能ではないかというふうに先方も認識しておりまして、今日のところは先方が持ち帰った、という形になっております。で、2点目がですね、3条の、特定秘密の指定権限を持つ役所の数が、要は今、政府案では無限定ですので、これを限定すべきではないか、ということであります。で、今のところ、私どもの修正案では、内閣官房、外務省、防衛省に限ると、非常に限定的に、しておるわけ、でありますけれども、与党の方からは国内の他の省庁、例えば経済産業省であるとか、厚生労働省であるとか、そういった役所も必要なんじゃないかという反応がありまして、ここは、一致点は全く見出せないまま終わっております。向こうもそうここが固いことです。とりあえずこちらの方からは、現在、管管インテリジェンスに関する基本方針として、特別管理秘密というのが指定されているわけですけれども、その指定を行っている役所にせめて
限定すべきではないかという提案も中では行っております。議論の中ではですね。と申しますのは、カウンターインテリジェンスの、に関する基本方針ですので、今現在、本当に必要なものというのは、まずそこで尽きているのではないか、これ以上付け加えるのであれば、まさに、限定列挙をしておいた上で、後の立法をもって増やしていくとか、そういった慎重な手続きが必要ではないかということを申し上げておりますが、与党側の方は、ここに関しては、一歩も譲らない形の、説明に終始しておりました。で、3点目、30年のところなんですけれども、私どもが求めています、修正事項のうち、1点は、盛り込まれました。1点というのは何かというと、特定秘密の指定が解除された後、すべての、特定秘密について国立公文書館に移管せよという修正案を提示していたところ、これを与党側が飲みました。しかし、依然として飲んでない部分というのがありまして、それは特定秘密の上限が、原則30年ということなんですけれども、そこから5年ごとに、内閣の承認、可決決定があれば、永遠に伸ばせるという仕組みは維持したいというふうに言っておりまして、当方からは、さすがにそこは永遠にっていうのはおかしいんじゃないかと、先方は暗号のアルゴリズム云々の話もしておりましたけれども、そんなの100年も経てば教科書に載るような話なんだからというような反論もしたりしておったんですけれども、ここも先方はかたくなで、持ち帰ったのか持ち帰ってないのか分かんないぐらいかたくなでした。それから4点目、こちらに関しては先方から修正案をもとにした修正案を持ってきました。ただし、内容はですね、今の現行の政府案では、疑問暴行脅迫といったですね、違法な手段による特定秘密の取得行為を罰するという立て付けになっておるんですけれども、これに加えて、違法な目的、我が国を害し、外国を利する、そういった目的の要件を付加したということで、お持ちになられました。で、ここのところは間が埋まりそうもありませんというのは、我が党の方は、その違法な目的をもって、適法な手段であったとしても、通常スパイ行為とはそういうものなんですけどね、適法な、取得行為だけども、手段が適法だけども、違法な目的を持って、スパイというのは通常活用するわけなので、そこを捕まえないと、スパイ防止にならないのではないかということを申し上げました。他国のスパイ防止法的な、立法例からすると、それが通例なんですね。でそれから我が国においても立法例としまして、MDA に関する、このスパイ防止法的な規定がまさに同じような規定になっているんですけれども、特に公明党さんがこれに関しては強く、規定をしておりまして、折り合いそうにありません。それから5点目なんですけれども、ここが一番の、今日議論の、焦点となりました。5項目目というのは、恣意的なものをチェックする期間が必要なのではないか、ということで、与党側の方はみんなの党の主張に配慮した修正案を持ってきまして、総理が基準の案を作成して、閣議決定で基準を決めると。で、内閣総理大臣の内閣法上の、指揮監督権でもって、特定秘密の指定等について説明等を求めるとか、うんぬんということと、それから国会に報告しろと、運用状況等ですね、報告しろという、この2つの大きな点で、修正案を持ってまいりましたが、我が方から申し上げましたのは、総理が基準を作って、総理がそれを監督するというのはこれはありえないと。私は会計やってる方なので、会計基準の例に言いましたが、会計基準を作るものが監査できないんですね。自分に都合のいいような基準を作ってしまう、あるいは、自己監査というんですけども、これは利益相反になりますので、そんなやり方してもダメですよということを申し上げました。とにかく、監査委員会といいますか、
監査権限のある、独立した、権限がなければならない。内閣総理大臣の下に内閣官房なりに何かしらの調整の機関があったとしても、これは意味がないと。我々が求めているのはあくまでも、アメリカの、情報保全監督局のような、監察局ですね、監査権限を持つ、外部からの監査じゃなくても内部監査でもいいんですけれども、とにかく監査権限のある、自己監査にならない、そういった独立性のある部局が必要だろうということを、申し上げまして、これは与党側が持ち帰りました。概要は以上です。付け加えることあれば、山田先生。ということでございまして、一応は藤原側の説明は以上でございます。何か質問があれば。所属と名前から。読売新聞のメールですけども、今ですね、聞いておりですね、国立公文書館以外は、維新としては、前回から特に修正がなかったというふうに思えたんですけども、そのあたりをそうですね、一応考えないそうですね、ほとんど変わってないですが、4項目目のスパイ行為のところで、目的を、違法目的というものを、与党側から、構成要件に、追加するという提案は決まって、ただ、方向性が逆だよねということで、そこは公明党さんとしては特に強いこだわりがあるようでした。そういう点として、違いますねと、見解はそうですねということを確認して、分かれてきたところです。すみません、テレビ朝日の朝日ですけれども、だいぶまだ折れたたりがある部分もあると思うんですけれども、スタンスとしてまだ法案を丸飲みしないと、賛成はできないというスタンスは変わらないんでしょうか。うちの松野幹事長の我が党の丸飲みぐらいのことでなければ、賛成することができないという趣旨の発言があったようですが、今日松野幹事長が会いますけれども、それはそれとしては、その場合の厳しい姿勢でいってほしいという、そういう、なんですか、丸飲みしなかったら、もう何でしょうってんであれば、交渉も、修正案のものに今日も2時間半かかって、議論する必要ないわけですから、そこは我々現場に任されてますので、本当に真摯に与党と今、協議しているんですから。厳しい姿勢は変わりませんけども、明日も、実は明日昼12時半からまた修正協議でやります。また本会議がありまして、午後は参考人の質疑がありますから、終わってからも多分修正協議をやることになろうかと思います。テレビ朝日の話ですけれども、与党側は21日の採決をしたいという、石破幹事長の発言もありまして、今週内の採決が強行される可能性もあると思いますが、その点については、どのように受け止めていらっしゃるかということと、どのように対応されるつもりかという理解をお願いします。私は現場の理事やってますけども、我が校で、この日程で21日で私、新聞で読んでますけども、そのことを頭に入れて交渉しているつもりは全くありません。審議は審議として慎重に、丁寧にやるべきだというスタンスが変わっておりませんから、21日というものを意識したことはございません。また、速報するところ、明日民主党さんの方も何か修正案なんか、対案なんか分かりませんが、出されるということで、他の改革の党で、党も出すということですから、だからみんなの党が今日、合意したという聞いてます。他党のことは別としましても、いずれにしましても21日までにどうのこうということを頭の中に入れて、今、この修正案の協議をつけるわけではありません。日程は、私はこの現場の理事として、明日朝、理事会が開かれますから、明後日以降の日程は日程として、また別に、これから別途協議しています。朝日新聞の石井です。2点お願いします。まずみんなの党とほぼ合意したという話なんですが、それというのは今後のこの自公維新の議論に影響があるのかということをまずじゃあお願いします。はい。これ今先ほど与党側から、みんなの党との合意点についての
合意しました点について、資料をいただきましたけど、まだよく読んでおりません。最近、ワン直前にいただいたものですから、どこがどういうふうに修正されたか、まだはっきりと分かっておりませんので、それを見た上で、我が党の考え方を出していきたいと思います。要はまだ維新とは修正協議中にもかかわらず、要はみんなの党ともほぼ決着したということに対してはどう思われますか。これはもう別に、プラスとして、政治がやってるのを知ってますから、その修正協議どういうふうになるか。ただ、私どもの現場としては、私の3人の感想を一言で言えば、みんなの部分があっていうのは、なんかゆるこれだったら合意できるだろうねというような、そういう感想は持ってましたけど、最終的などこがどこにまとまったかというのは、詳細まだ、先ほど腕の高ったりまだ見ておりませんので、コメントするまだ、最初はない。じゃあ、あと続いて今度話変わって、この維新自体の協議の内容なんですけど、今現在までこれ進捗しているというふうに捉えているのか、手応え的に。ただ単にその1点進展があるとかじゃなくて、全体で見て、要は合意に至れそうだという手応えがあるのかどうか。でお互いの姿勢は与党側と自民党、公明党の私どもでは前向きに捉えていることは事実ですけれども、これが着実前進しているというふうにいうのは、私はまだ厳しいと、先ほど桜内委員から話がありましたように、大変強いものもあるわけですから、決して楽観視は全然しませんし、むしろまだ厳しいという今、状況です。G 通信の方なんですけど、先ほど、松野幹事長からは、丸飲みするぐらいの、厳しい姿勢で臨みようにというお話だったと思うんですけども、桜内代理からですね、3番目と4番目ですかね、特に、3番目の部分、4番目の30年原則のところでは、党法からは永遠に公開されないのはおかしいと言っているというふうに言って、なかなか交わるところは見つかりそうもないですし、その次の点のそのスパイの防止の目的のところに関しても、この間は、この溝は埋まりそうもないというご発言がありましたけれども、この2つがやっぱり維新としての意見が飲まれない場合は、やっぱり合意は不可能だということでよろしいでしょうか。ちょっと部分が、重要な論点だと考えておりますが、どちらかというと、今日のところの、修正協議の中身の議論からしますと、むしろ、そこは最初からなんか折り合わないねということもありまして、あまり話題に上ってなかったですね。で、今日の、協議の中では、むしろ1番、第1項目と第2項目と、それからっていうのは、秘密の範囲じゃないですか。で、第5項目が、その、運用が基準に従ってしっかり、観察権限ある機関によって行われるかというところですので、その1、2項目と5項目というのは、やはり関連しているよねと。で、どっちかを完全に飲めば、こっちの方がちょっと緩くてもいいかなとかですね、その程度の話はありましたけれども、今ご指摘のあった、3項目、4項目というのは、最初から、あまり議題というか、ならなかったという感じです。だからといって、協議もやめたっていう話でもないですし、折り合えるところはどこなのかというのを探っているというのが今のところの感じです。3項目目は特に見解にそう言って桜内から言われたんですけども、まさに言ってること同じことを思いで言ってるんだけど、表現の仕方が全く取り方が逆で、特に公明党さんとが非常に強い姿勢なんですけども、いや、そうじゃないんですよということは同じなんだけど、こういうふうに言った方が、多分国民からも、あるいはマスコミからも、我が方の言った言い方の方がいいんじゃないですか、いや、それは逆だっていう、そういうやり取りが第4ですね、第4スパイ活動のベースね。あとその3はあれか、書いてる30年ってやつですね。これは30年以降はやっぱり原則としてやっぱり解除だという姿勢は与党さんの方からそういうあれはなってるんですけども、ただものによっては、外国の例とっても電源を区切ってるあれはないんだというそういう主張があったんですから、我々はやっぱりある程度30年を原則して解除するならば、
まあ、例えば60年とか70年とか、もう永遠に全く期限がないのはおかしいんじゃないかと、設けるべきじゃないかということで、今日は意見が一致したんだと思います。すみません、フジテレビの花山と申しますが、先ほどの5項目の5点目なんですが、この前、土曜日に総理が、記者団に対して、第三者的なものに対して評価するという発言されてましたけど、これについては、なんか、今日の協議の中で話をしていただきます。はい、総理もこうおっしゃってるんだからというふうに、藤井議事から強く、言ってもらったりもしてたんですけども、どっちかというと、ここの点については、みんなの党の、要求事項である、総理がとにかくやれという部分の修正案を作ってきたんだから、これでどうっていうところでですね、与党が終始しておりまして、いやいや、そうじゃないんですよと、我々が言ってるのは、とにかく先ほども言いましたけれども、基準作る人と、それを観察する人っていうのが、監査する人が一緒だったらいけないという当たり前のロジックを言ってるんであって、総理に権限集中したからいいって話じゃないんですよということを、官で含めて、お伝えしたというところです。その他に質問ございますか。よろしいですか。じゃあ、またよろしくどうぞ。